ソ強かったなぁ。もらいくしゃみとかあるの？もらいあくびは聞いたことあるけど、くしゃみって映るんだ。世界中のみんなを笑顔にしたいユニバーチャル所属ゆるちこと三日月ちゅるです。よかったらチャンネル登録高評価してくれたら嬉しいです。チャンネル登録してくれた皆さんありがとう。あと余力なんですけど X 共有とかもしてくれたら嬉しいです。楽しいランチタイムでなるように2時くらいまで歌ってますので、よかったら楽しんでってください。鼻かみます。くしゃみでそうずっと。そうだろ松。バイバイ。仕事行くで頑張れ。はい、お仕事頑張ってねってらっしゃい。来てくれてありがとう。くしゃみが止まらないよ。こんにちは。こっちちゅる来てくれたらと、高評価ないそう。高評価274件ありがとうございます。まだポチッとしてないよって人がいたら、ぜひポチッとよろしくお願いします。ちょっとごめんなさい。ちょっとくしゃみゾーンに入ったかもしれませんわ。ちょっとずっと鼻がムズムズしますわ。ですわー。ですわ。
けれども。ですわ。鼻かみますわ。鼻かみます。待って、くしゃみ出る。トライアルチャンパーのせいで狭くなってるのかも。チャンバーか。チャンバーで鉱脈探しだ。チャンバーは4人で行こう。あ、4人で行った方がいいんだ。チャンバーは4人。はい、わかりました。じゃあ今日のお話は終わりということです。ちょっとなんで。ちょっと待って、くしゃみ出る。じゃあ洞窟の湧きつぶし一緒にしよう。なんて？洞窟の湧きつぶし。洞窟を明るくしよう。照らそう2人で。ごめん、鼻かんでた。いいよ。はい、オッケー。明るく照らしていこう、洞窟の未来を。くしゃみ出そう、くしゃみ出そう、くしゃみ出そう。鼻かみます。鼻が、待って、くしゃみ出る。まずい。今日はまずいぞ、ほんとに。なんでなんだ。当日129人の皆さん、いらっしゃいませ。世界中のみんな笑顔にしたいっておなじみのゆるちです。よろしくお願いします。Please use. Thank you. 鼻かみます。運だけが過ぎてくもんどれ。てしまうだけ。出てくるずっと終わってしまえばいいとふと傷んで腐ってくあの甘い果実のように僕ら壊れてく僕らをどうしても間違えた嘘をかぶっていたらおばはオーバードーズ2回繰り返されてた上の瀬戸りが。江戸さんナイスバレートオーバードーズやるせない日々解像度なるよオーバードーズ君と二人はこんなくしゃみだらけで歌えないオーバードーズ今まであったかつて。これまでかつてないよ、こんな1ミリも歌えないオーバードーズ。オーバードーズが過ぎるよ。ああ、そんな花粉に負けない楽しい歌枠を目指していきたいと思います。初見です。こんにちは。歌うまいですね。初見さんいらっしゃいませ。世界中のみんなを笑顔にしたいユニバーサル所属ゆるちこと三日月しゆるです。
ゆるちって言うんでね。お歌うまいって褒めてくれて、すごい嬉しいんだけど今日、花粉で調子悪いんだ。鼻かびわし。でもなんか点鼻薬のおかげで鼻は通った気がする。まだ出そう。くさみが。くさみだって。くさみがまだ出そうです。くさみちょっと待ってね。次の曲歌いたいんだけど、まだちょっとくしゃみの余波が。ちょっとノンストップで歌いたいのに歌えない。ノンストップで歌わせてくれー。頼むー。クソ強かったなー。もらいくしゃみとかあるの？もらいあくびは聞いたことあるけど、くしゃみって映るんだ。ポイしても意味ない。ポイしない。ゆるちゃん考えすぎてていつの大変？そうとも言う。鼻かびます。いや、花粉とアレルギーだね、完全に。花粉の時期になるとアレルギーの反応が自分の中で強くなるんだけど、くしゃみ出そう。またくしゃみ出そう。俺なんかさっきからちょいちょいくしゃみの波が来る。1時間歌って2人も増えてる。このペースなら172時間歌えば25,000人だ。ゆるちのVTuber 人生終わらしにかかってる？もしかして鼻かみます。なんかさ、くしゃみするとさ、その衝撃でさ、舌噛んじゃうんだよね、よりち。グって。痛いんだよね、くしゃみするたんびに舌噛んじゃって。痛いんだ。噛まないようにしたいんだけど、噛んじゃうんだよね。仕事行くで頑張れ。はい、お仕事頑張って寝てせい来てくれと。くしゃみが止まらないよ。
んにちは。こちちる来てくれたと高評価ないっす。高評価274票ありがとうございます。まだポチッとしてないよって人がいたらぜひポチッとよろしくお願いします。ギフトボーフリー以上チーズあの日のか苦しんでるところ申し訳ないんですが、めっちゃ可愛かった。ほんと？これはキュートアグレッションってやつよ。かわいそかわいいってやつだ。また消えていくんだ。Welcome to the Starlight Parade 星僕たちを連れ防御力は10でへい出たずっと CM 中もX キャリバーっていう歌われていたという伝説がありまして、そうなんですね。失礼しました。くしゃみが出てしまいました。暑いのに寒い。汗が冷えて暑いのに寒いよ。あ、ちょっと待って。ちょっと待って。鼻かみます。戦いを徐々始まっていったろさあ燃えるララララララ青春の日々を徐々鼻かみます。俺は花粉に負けたのか？俺はこの戦い花粉に負けてしまったのか？まだ熱が足りないっていうのか？花粉を燃やし尽くすだけの。ありがとうございました。感情音中でした。感情音中歌ってる間ずっとくしゃみ鼻かみます。ありがとうございます。好きですね、おです。ちょっと待って。花粉。くしゃみ。くしゃみのゾーンに入ったかもしれない、これは。くしゃみゾーン入ったら。こっち。
噛みます。世界中のみんなを笑顔にしたいユニバーチャル所属ゆるちこと三日月ちゆるです。よかったらチャンネル登録高評価してくれたら嬉しいです。チャンネル登録してくれた皆さんありがとう。あと余力のある人は X 共有とかもしてくれたら嬉しいです。楽しいランチタイムでなるように2時くらいまで歌ってますので、よかったら楽しんでってください。鼻かみました。ゆるちはさ、花粉症もそうだしさ、猫アレルギーとハウスダストアレルギーもあるのね。猫飼ってるけど、猫アレルギーとハウスダストアレルギーがあって、ほんでね、この花粉の時期になると体の免疫が敏感になって、普段全然大丈夫でもなんかムズムズしやすくなったりするんだよね。もうやだ。かみます。でもなんか自律神経のバランスの乱れが寒暖差アレルギーの一因だって。寒暖差アレルギーかもしれんな。確かにな。アレルギー見本市でマジで。くしゃみでそうずっと。そうだろ、松。鼻かみました。ありがとうございました。ありがとうございました。は何をありがとうございますとる。鼻をかみました。Bless you. Thank you. ほら。夢を追いかけなるのさ。ごめん、ちょっと猫アレルギーが。とてもいい作品となっておりますのでね、皆様。よろしく。忍たま、乱太郎、ドクタケ忍者隊最強の軍師。よろしくお願いします。ゆりちゃん、3回見に行きましょう。もう何年なの？くしゃみ出る。出ました。これでさ、新しいさ、バイバイ。困りましたわ、いつも。最近なんだかいつも、はぁくしゃみが出てしまいました。失礼いたしましたわ。大変申し訳ございません。くしゃみが出てしまいましたわ。はぁ、失礼。
いたしました。くしゃみがとっても清楚なくしゃみが出てしまいましたわ。ちょっとごめんなさい。ちょっとくしゃみゾーンに入ったかもしれませんわ。ちょっとずっと鼻がムズムズしますわ。ジババですわー。みんなババーなーつごんなーババージババーですわ。ですわ。だけれどもですわ。鼻かみますわ。この後はね、くしゃみです。スーパーチャットスーパーチャット、そしてなたるまさん猫ちゃんナイスありがとう。次2番乗り高橋東也さん。猫ちゃんナイスありがとう。次ムライアンさん、はい、今日ゆりさんがスパチャ読み始めるまで55分かかりましたね。マリソちょっとありがとう。猫を吸いましたか？はい、吸いました。3番乗りうわワクワクだー。猫ちゃんナイスってありがとう。鼻かも。いや、なんかさっきおトイレ行くのに猫ちゃんがいる部屋通ったらわーって言われたからこっちまっすぐ見てわーって言ってきてわーってわーって言ってきたから何がわーなのって言ってお腹出してたからお腹に顔を詰めてってやってきた。そしたらこうなった。アレルギーだね。くしゃみ出そう。あ、コーチチル来てくれたと。でも守り抜かなくちゃ。なんでもいいから誰も泣かない世界が欲しい。絶対見つけるんだ真実の鍵。ねじ込んだとしてもホタテは食べられるよ。ホタテは大好き。ホタテは鼻かみます。URL ばっかり投稿してるとなんか URL ばっか投稿してるとなんかその凍結されちゃう可能性あるからURL の共有は本当になんか最低限というか控えめでも凍結中マジか。だから控えめで大丈夫なのでね、みんな自分のアカウント大事にしてくださいね。鼻かみましたなんか今日アレルギーやばくてさ目もかゆいしやばいかも。ここちょっとくしゃみしちゃったから鼻かむね。またくしゃみ出そう。
かみます。ね、あとさ、さ、ヒロアカ見たことないんだけどさ、ビジランテってヒロアカ見てなくてもわかるかな。オープニングがこっちのケントさんなんだよね。こっちケンさん。こっちのケン。くしゃみが歌い終わった途端にくしゃみが出るのと。オタクが友達にいた。ただね、思うのは、もうこういう話になって思うのが、ゆるちはただただ学がないっていうただ学がないっていうことだけがよくわかるんですね、こういう話になると。あったわ、ホワイトプレート。腹かみます。鼻かみます。あ、もう倒しちゃうんだけど。あ、出た。あ、戦うには反撃してか。背番号クリブル8、7、3、2、1。終了。ちょっと撫でてもいいですかとか、何ちゃん何くんですかみたいな、何歳ですかみたいな。こっからさコミュニケーションが取れてさ、そっからよちよちできたりするじゃん。ここで飛行機に入ってよかったよ。そういう意味では憲兵に感謝ですね。なんか複雑な気分。あれは一応調べておこへへへ、これで技に磨きがかかるぞ。タバコ欲しい。あれ欲しい。ここじゃあどんな魚を釣れっかな。釣り？私もやってみようかな。はい、出ない。鼻かみます。鼻かみました。なんか急にくしゃみゾーン入ったわ。なんか最近さ、すごいくしゃみ出るんだよね。そろそろ行くか。もう帰ります。そろそろ飛行機に乗り込みませんか？すいません。ありがとうございました。ソライロディーズでした。
鼻かみます。びっくりしたんだけど、いつもくしゃみするとさ、ごめん、汚い話していい？ね、ごめん、汚い話するけどさ、いつもくしゃみするとさ、なんかすごい鼻水出るのにさ、全然鼻水出なくてなんでと思ったら、多分これ酔い止めだ、酔い止め。酔い止めも確かさ、なんか鼻炎薬と同じの入ってんだよね、確かね。それじゃない？なんか全然なんか口乾くじゃん。あれ飲むとさ、酔い止め飲むとめっちゃ口乾くんだけどさ、鼻水も止まってる。すげえ。うわ、アンチコメ来ちゃう。どうしよう、くしゃみするのってアンチコメ来ちゃう。ダメー、ダメー、くしゃみするのってアンチコメ来ちゃう。うわーくしゃみすんなー。アンチコメ来ちゃったー。アンチコメだー。アンチコメ来ちゃったー。くしゃみすんなって言われたー。生理現象なのにくしゃみが出そう。さっきくしゃみしてからすごいムズムズする。うますぎる、かわいい、ありがとう。またアンチコメ来ちゃう。くしゃみするなってアンチコメ来ちゃう。へいごめん、アンチコメ書かないで書かないでアンチコメ。くしゃみするなって。鼻かみます。やめて、書かないで。鼻ぐらい配信始まる前に噛んどけよっていうのやめて。無理だろ、今出た鼻水を配信前に噛むのは。消えてまあ月が満ちる夜を生み出したさ。そう、ごめん。近づくとね、近づくとあれなのね。集中。どうしろっつうのよ。近づくと変わっちゃうのに。くっついちゃったじゃん。そこの穴の中、設置してやるぜ。なんで大丈夫かなってめっちゃ心配してたんだけど、本当にシンプルに、ゲロ酔いして、爆睡してただけだっていうのを、なんか翌日謝罪配信撮ってておもろかった。わかった。氷は食えるんだからごめん。目指そう。ナイスパリアット。くしゃみ出た。おじゃ。うん、ちょっと待ってね。ダイヤ取るね。オッケー。じゃあその間でくしゃみしとくね。うん。ダイヤ発見。鼻かみます。待って、くしゃみ出る。トライアルチャンパーのせいで狭くなってるのかも。
チャンバーか。チャンバーで鉱脈探しだ。チャンバーは4人で行こう。あ、4人で行った方がいいんだ。チャンバーが4人。はい、わかりました。じゃあ今日のお話は終わりということですか？ちょっとなんで？ちょっと待って、くしゃみ出る。じゃあ洞窟の湧きつぶし一緒にしよう。なんて？う。洞窟の湧きつぶし。洞窟を明るくしよう。照らそう2人で。ごめん、鼻かんでた。いいよ。はい、オッケー。明るく照らしていこう、洞窟の未来を。くしゃみ出そう、くしゃみ出そう、くしゃみ出そう。鼻かみます。助かる。くしゃみ体現止め。どうやってどうやってつけんの？壁にはつけられないの。くしゃみ出る。ちょっと待って。鼻かみます。かみました。鼻かみます。あ、そう。くしゃみ出そうなの、さっきから。くしゃみ出そう。ちょっと待ってね。くしゃみ出してから歌うわ、最後の曲。待ってね、くしゃみ出るまで。マキタベーカリー。パン屋さんだ。最近さ、冬だからさ、アレルギーがさ、また出始めてきてさ、もうタイの変ですよ。これから花粉の時期に入ってくるからさ、タイの変だよ。もう大変大変。鼻かみます。鼻が、あ、待って、くしゃみ出る。まずい。今日はまずいぞ、ほんとに。なんでなんだ。当日129人の皆さん、いらっしゃいませ。世界中のみんな笑顔にしたいっておなじみのゆるちです。よろしくお願いします。Please use. Thank you. 鼻かみます。全員で歌ってさ、なんかもうゆるちピッチがどこなのか分かんなくなっちゃった時があって。はあ、コメントもめっちゃいっぱいしてくれて本当にありがとう。くしゃみ出そう。わあ、びっくりした。うわあ、
ちなみにまだ出る。ちょっと待ってね。鼻かみない？くしゃみは可愛く、クシュンとか、エクションとかいけても、別に気持ちよくくしゃみしようと思えば、ブエークシュエースどこどこーいみたいなのができるわけですよ。でも、くしゃみはコントロールできるじゃん、その、くしゃみの可愛さは。でも、お花チーンの可愛さはコントロールできないじゃん。だからです。可愛くできてないよ。可愛いよね。可愛いよね。何を申している？可愛いでしょ。おい。おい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 。可愛いくしゃみやろがい。何を言っとるか。で、ゆりちパウダーインタイプの汗拭きシート使うとすごいくしゃみ出るの、パウダーで。だからパウダーインタイプの汗拭きシート苦手なの。っていうことに今年初めて気がついたの。なんかやたらくしゃみ出るなっては思ってたんだけどその急に汗拭きシートを拭いたことで体が冷えたからくしゃみが出ると思ってたんだけど最近気づいたらこれパウダーでくしゃみしてんだと思って乾いてないのこれ。くしゃみこれパウダーでくしゃみしてんだってことに最近気づいたからパウダーなしのタイプのやつを探して買ってボイス置いとこうって思ったんだけどまだちょこっとだけ去年の残ってるから去年のを使わないともったいないんだけどすごいくしゃみ出るこれ鼻が敏感ほんとで。いやだからねゆるちも最近気づけた。いややっぱ女物のいい匂いのするやつってだいたいサラサラパウダーシートみたいなだいたいパウダーインが多いからその気がつかなかったんだけどパウダーが入ってるもんだと思ってたんだけどそのなくねえか全部パウダー入ってるやつしかと思っていろいろメンズのコーナーとかを見てみたらなんかメンズのやつパウダー入ってなさそうなやつとかあってメンズはサラサラになることよりもスーッとする方がなんかいいらしくてすげえメンソールの強いやつとかがあってパウダーなんか1ミリも書いてないの。パウダーのパの字も書いてなくてすみませんくしゃみ聞こえなくて助からないのでもう一度お願いできますか。わかりましたこれゆるちボタンに入ってるくしゃみの中で一番好きなくしゃみゆるちがあらーヘッドホンがひょいですあらーヘッドホンがひょいこれあらーって言ってないしひょいも言ってない。ヘッドホンがは言ったのよ。なんでかって言うとヘクシュンってやった衝撃でヘッドホンがポロンって落ちてでヘッドホンが落ちたって言おうとした途中でまたくしゃみが出たからあらヘッドホンがひょいになっちゃったんだけど文字起こしするのやめてこれ確かこの同じ文字起こしがタイムスタンプかなんかで押されてて歌枠のタイムスタンプでなんか謎のスタンプあるぞと謎のタイムスタンプあると思ってあらヘッドホンがひょいってなんだそんなこと一言も言ってないぞと思ってタイムスタンプポチって押したらヘッドホンがひょいって流れてきてそれ死ぬほど笑い転げているしすんなよ文字起こしこんなしょうもないわって思っての一番お気に入りのあらヘッドホンがひょいです。くしゃたすナイスパレとくしゃみボタンを押すとお金が夢のシステム完成してほんとだもう一個あるやん。ちょっと待ってどれくし
しゃみ出た。どうかな。試すな。すいません、本当に。トゥルルルレトゥルルルルレトゥルルルルレ。すいません、本当に。すいません、ありがとうございます。大丈夫、ありがとうございます。ちょっと3つ目です。ちょっとやばいシステムだ。くしゃみ破産してしまう。ちょっとスパチャ目に戻りたいと思います。うわっしゃん。よいしょ。オッケー。よいしょ。よいしょ。よいしょ。うま。よいしょ。よいしょ。うま。よいしょ。よっしゃ。よっしゃ。よっしゃ。くしゃです。ナイス笑いされた。よっしゃ。オッケーオッケー。よっしゃ。よっしゃ。あれ。おおい、さっきのくしゃみの方が良かったやろ。なんかこれ絶対やってるわ。このくしゃみ。このくしゃみやってるくしゃみですね。わざとのくしゃみ。わざとだったらもっと可愛くくしゃみせえよ。くしゅんくらいの。また来週。